はい、今回ご紹介するアイテムはこちら、グルタミンですね。はい、筋トレとか運動するときによく使われるサプリなんですけども、まあ運動、まあジムなんかで、ね、ウェイトトレーニングされてる方なんかにはもう、なんていうのおなじみのサプリですね。で、まあね、プロテインと BCAA と並んでといったら語弊があったかな。プロテイン BCAA に次いでよく利用されているグルタミンですかね。私自身ジムなんかによく行くんですが、最近はですね BCAA よりグルタミンの方を気にして取ってることが多いですかね。で、まあ一応グルタミンとしてのその役割っていうか効能っていうのは、まあ筋肉組織の保護ですよね。それからグリコーゲンの生成とか、あと、免疫力のアップですかね。それが、目的となって取るものですね。要するに寝る前なんかに取ると、やっぱ人間で寝てる間に筋分解しちゃうらしいんですね。それを保護するために寝る前に取るのがいいって言われてるんですが、私はですね、スポーツドリンクに、ワークアウトドリンクですか、運動中に飲む飲み物の中に混ぜたりとか、普通に朝プロテインを飲む時にも混ぜてます。で、結構量を取りますね。はい。で、あと、ちょっと話が逸れちゃうんですけど、胃潰瘍とか胃炎とかね、そういう治療の方にも使われているものなんで、とてもなんか効果的っていうか効果感じられるものですね。あと風邪ひいた時なんかによく取りますかね。免疫アップってことも目的として、はい、でも常に取ってるのはグルタミンとプロテインは BCAA を取ってるかもしれませんね。はい。運動するときは BCAA もよく取るんですけど、普段からずっと取ってるもののサプリといったらプロテインとグルタミンですかね。で、私さっきも言ったように量を取るので、これは1000グラム、1キロですね。1キロのパックですね。で、これを撮影してるのがですね、2015年の6月なんですけど、この時点で Amazon さんで6,830円ですか。いろんなグルタミン出てて、これは海外からのものなんですけども、一応、国内のはね、やっぱりちょっと値段がいってしまうので、私は海外製品をよく買うんですが、その中でも、これ、はい、ここに書いてあるんですね、ジャローってことかな、ジャローフォーミュラスっていうところの、これが、癖がなくていいですね。まあ、味の素みたいな風味ですよね。いろんな、こう、中にはね、ちょっとね、甲殻類臭かったりとかもあってですね、結局いろんなの試してこれに戻ってきてますかね。で、容量はやっぱりたくさん取るので、朝昼晩、昼は飲まないかな、朝晩運動中と取るので、非常に活躍してますね。で、これは本当無味無臭、無味かな、ちょっと味の素臭いかなっていう感じがありますけど、まあコーヒーとか入れてもその飲み物自体の味が変わるほどじゃないので、運動中っていうかね、まあ単純に言うとポカリセットとかアクリアスとかに混ぜても全然問題ないですね。はい。これ1キロで6,800円なんで、すごいコストパフォーマンス高いですね。で、安いからなんかこう成分的になんか問題があるのもそうでもなくて、L グルタミンは L グルタミンしか入ってないので、その何て言うんでしょう、成分なんか BCAA みたいにこれバリン、ロシン、イソロシンとかその配合とか関係ないんで、もうグルタミンで1個なんで、その辺はご心配なさらずに、はい。多分、成分表示っていうのが分かると思いますが、ここに、L グルタミンっていう1行しか書いてないですね。はい。で、2g 中 2g 取れますっていう書いてますね、これね。はい。いろんなグルタミンあって、私、これたどり着いてるんで、かなりおすすめだと思いますね。はい。はい、今回は、何ですかね、はい、ジャローフォーミュラスの、はい、パッケージでね、見て買っちゃってるんで、メーカー名なかなか読まないんで、ちょっと、しどろもどろになっちゃってますが、はい、ジャローフォーミュラスの L グルタミンパウダー、1キロのご紹介でした。はい、ご視聴いただきありがとうございます。今回は以上です。あとね、概要欄の方に商品リンク入れておきますので、よかったらご覧ください。以上です。バイバイ。